症状がチェーンソーにはありまして、先端部分ですね、言うと細かくとこの部分を木によくバーッと貼りられます。必ずこの部分を皆さん使わないでください。下はいいです。下とかから非常にきれいです。これやめてください。これでよく切れるチェーンソー、こういうチェーンソーですね。こういうのは目立ってもよくしたチェーンソーは片手で乗っただけでもできる。このように切れて、きれいにパワーですね。違うんじゃない？